レザーオンレザー、高難度なといいますか、ハイレベルなコーディネートしてくださってますが、黒毛和牛のスウェードを使ったエンジニアブーツになります。はい、2人革ジャン着てる人が並ぶとやっぱインパクトありますね。はい、こんにちは、桑原和樹です。はい、今回はですね、ストラマーコーディネートチェックということで、第2弾ですね。前回名古屋の、取扱店の方にお邪魔して、コーディネートチェックさせていただいたんですが、今回も、それに引き続き第2弾ということで、トヨタにございますブライアンという、お店さんですね。そうですね、結構あのストラムの初期から、お取扱いいただいているお店さんなんですが、そちらの方のですね、ストラムを応援してくださっていますストラマーの方々の、ちょっとコーディネートをチェックしていくというか、シリーズでこういうふうに、機会があれば撮っていければなという、回でございます。はい、じゃあ早速、今回はお二方をチェックしてみたいと思います。はい、まず一人目ですね。はい、吉尾さん。はい、吉尾さんはね、バイクの動画とかにも、出ていただいているので、皆さん顔を、見たことある方もいらっしゃるかと思いますが、吉尾さんも結構ストラム、設立当初からすごく応援をしていただいている方で、ストラムもね、よく来てくださってる方です。はい、吉尾さんもものづくりをされている方なので、結構お話もあったりして、よくご一緒させていただいたりもしております。はい、まず吉尾さんチェックしていきましょう。はい、これね、パッと見革ジャンなのかなっていう感じなんですが、実はカーフスエードのレザーのベストとロングシャツですね。このシャツはもう6年前かなぐらいに作ったロングの、ウエスタンシャツですね、の上にライダースベスト。こちらは以前作ってたティムという、形のものですね。はい、現行のものよりはもう少し着丈も短くて、少しタイトめなシルエットになっているものなんですが、これをですね、シャツの上に、レザーベスト、なかなかレザーオンレザー、これね、吉尾さんならではと言いますか、結構高難度なと言いますか、ハイレベルなコーディネートしてくださってますが、はい、このね、レザーオンレザーでこう、なんていうんですかね、違和感なく着ていただけるのは、このやっぱりね、吉尾さんの雰囲気ありきなのかなという気がしますね。はい、デニムはこれ、今現行で売ってますラッドクラブかな、 3D ワイドのデニムですね。それにブーツ、うちのエンジニアブーツなんですが、結構これも初期のものですね。黒毛和牛のステアのスウェードを使ったエンジニアブーツになります。はい、これ僕も結構愛用しているものですが、最近ねあんまりエンジニアブーツ作っておりませんが、なんかね、こういうの見るとまたエンジニアブーツ作りたいなと思いますね。はい、まあこのワイド、シルエットのデニムにブーツを合わせてるという形になりますかね。なんかまあ定番的なレザーのライダースに、デニムというコーディネートなんですが、結構パンツを太くしたり、ちょっとロング丈のシャツにライダースベストを合わせてるところが、なんかやっぱり個性が強く出てていいですね。はい、でサングラスもね、これセッションという、まあストロムの小物ラインを一時期やってたんですが、そのセッションと、ベリナードというサングラス屋さんというかアイウェアブランドがあるんですが、そこのコラボの、一番初めに第一弾に作った形ですかね。はい、これもかけてくださってますね。はい、そしてアクセサリーケースね、ネックレス、この辺はね、吉尾さん結構このグローバイ純ウェゾノというよくね、バックアッシュさんともシルバーバージョンで作ってるブランドなんですが、それのインラインといいますか、ブローバイ純ウェゾノの、まあ、真鍮バージョンですね。これなかなかボリュームのある大きいネックレスですが、これがねめちゃくちゃ重たいんですよね。もうこれもね、吉尾さんじゃないとつけれねえんじゃないかっていうぐらい重たくて、こう大ぶりのものなんです。こう走るとね、胸にガンガン当たって、凶器にもなるぐらいの、パンチのあるアクセサリーなんですが、まあかっこいいですよね、武骨で。これね、ネックレスだけじゃなくて、指輪なんかもね、めちゃくちゃごつくてですね、厚さがもう何センチあるのかな、ほら。2、3センチぐらいの厚さがある指輪で、まあ、この辺につけると指がこう当たっちゃうんで、多分吉尾さんはね、親指につけてるんですけど、これももう指が曲がらないほどのデカさの、こんな重たい指輪なんですけど、
なんかね、こういう無骨なね、アクセサリーアイテムをこうつけてるだけで、結構グッと個性が出て面白いコーディネートになりますよね。さすが、吉尾さんというパンチのある革ジャンとデニムとブーツの、とこういうアクセサリーもすごく良いと思います。はい。そして、太田さんですね。はい、太田さんもすごくねストラム応援してくださってて、たくさん革ジャンを持っていただいてるんですが、太田さんはね結構ファッション大好きな方で、いろんな格好をする方です。はい、今回ねこの 24SS だったかなの、まあ受注会というかイベントの最中だったので、新作のつなぎですね、オールインワンとライダースを着てもらいました。はいはい、まずレザーですね。レザーブラのホースシュリンクですね。ピットナムシのホースシュリンクの、新しい形のリストという、ロンジャンタイプのものですね。はい、こちらを着て、中にはですね、このオールインワンも、次の春夏に出てくるものなんですが、まあ、ショーツタイプで長袖タイプのつなぎになります。これがレイヨンリネンワッシャーというね、レイヨンの落ち感もありながら、ちょっと天然素材のリネンの素材感もあって、ちょっと半パンだと子供っぽくなりがちなんですが、大人っぽく着れるようなつなぎになってます。はい、でこれ半ズボンなんですが、袖はですね長袖になってまして、というのもやっぱりね春夏上を脱いで腰に巻けるように袖は長袖になってるというタイプですね。はい、こういうねつなぎみたいな、こういう定番のアイテムに革ジャンっていうのもなかなか しっくりと、合ってきますよね。はい、太田さんつなぎ着てるんで、私もちょっと久しぶりにつなぎを着てみまして、はい、いかがでしょう。革ジャン着てないの初めてかもね。初めてですこうやってねつなぎも昔はよく着てたんですけどね、最近あんまり着てなかったんで、久しぶりになんかピシッと着てみました。はい、そしてブーツ、これは太田さんの私物になります。いい味出てますね。これがホースシュリンクのワックス仕上げをした方の、まあ、バックジップタイプのシングルライダースをモチーフにした、ライダースブーツになりますね。はい、まあこうやってねちょっと足元だけ、真っ黒ではなくて少しこういうグレーっぽいものを持ってきてあげるとポイントになるかなと思います。はい、ネックレスもこれ太田さんの私物かな、うちのロザリオですね。流木加工、流木のように見えて、実はオールシルバーというロザリオ型の、ネックレスをつけてはい、ね、こんな感じでやっぱりね2人革ジャン着てる人が並ぶとやっぱインパクトありますね。トヨタの街で2人歩いてるとすごく目立つというか、なかなかパンチのある光景でした。はい、そうですね、2人全くコーディネートのタイプは違うんですけど、なんかねこう革ジャンを使ってこれだけなんか幅広く、ね、コーディネートできるっていうのも革ジャンの楽しさの一つかなと思います。はい、こうやって最後ね駐車場から2人出てくるところ、やっぱ G 面75みたいですねって話してたんですが、皆さん分かりますかねちなみにお二人は分かってましたね。G 面75というね、これが小学校ぐらいの時に流行ったドラマがあったんですが、 4,5 人がね並んで歩いてくるというオープニングシーンがあったんですが、そんな感じで迫力もあり、ちょっとロック感もあり、なんかなかなかかっこいいシーンですねこれもね。はい、という感じでですね、毎年ねいろんな、都市へ私も出向くんですが、なんか機会があればねこうやってストラムを着てくださってる、皆様のですねこういうコーデもご紹介できたらなという企画の第2弾でございました。はい、ということで、皆様よろしければですね高評価、そして、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた。